リスペクトを持っていきます。2番手で4番の間で続いていきます。このグループの後ろに4番勝利だ。その内から3番ファーミヤさんが前を追ってくる。その4番勝利だ万歳も伸びてきた。今度の勝利だ万歳。この2頭の争いになりました。続いてシェルトンが3番手、その外からプリマビスティ、テリエム海行き、抜け出したのは勝利だ万歳です。ハーミヤは2番手に追われていました。勝利だ万歳、1着ゴール。勝ったのは4番勝利だ万歳。先行集団を見ながらレースを進めて直線見事に弾け切りました。4番10レースの払い戻し金額をお知らせいたします。431最後で重賞を勝っておりましたが、4着に11が来て南関東と重賞レースを勝ちまして、今日勝って重賞2連勝。南関東では桜花賞以来の重賞制覇となりました。ワイドか勝ったのは4番勝者万歳、2着が3番のハービア、1番のプリマビスティ、その後方11番の川崎競馬第11レースの5号馬が10頭取り決勝。馬服で買うべきだったな。裏はやっぱり馬買う時言ったように裏も買う。最終じゃないですか。これ最終一番人気グリグリが取り消したんで荒れますよね。手広くいった方がいいですよ。手広く最終バトルもうそれどころじゃねえし最終やんなきゃ買えるのに電車代もねえし。カメさんこれキングハーモニーどうですか。取り消したんですか。三河本。はい。マジで。ピンときたんですけど名前が全部ぶっこんじゃう。とりあえずこのまんまこうぶっこんで今度どうなんだ。残金が不足しています。7000 1500円3人分の吉野家です。しかしこれは大金に変えてる。まあ久しぶりに財布がこういう状況を見ました。トータル15番ぐらい買ってるんで、まあ最新全部ぶっ込んじゃうけど締め切り1分前です。ただいま川崎競馬第11レースの発売締め切り1分前です。第11レースの発カメさんは馬主席っていうのはもう顔パスは地方だけなんですか。ただいま川崎競馬第11レースの発売を締め切りました。ご投票ありがとうございました。ちょっとほらどっちやどっちや。トータルまあ正直負けてるじゃないですか競馬。どうかな。それは心の持ちようだね。俺負けてねえみたいな。負けって認めたところで負けで、もうこれで競馬やらねえって言ったらそれで負けなんだ。じゃあ帰りで続いてる限りはやってる限りは負けって。自己暗示的な。で帰り電車賃こう入れてってうわ20円足んねえ電車で帰れねえでも俺負けてねえって言って帰るんですよ歩いて。俺に足がある。明日もあるし。家までどこに住んでるんですか。その都度違うよな。その時一番近いうちに行くの。川崎だとどの辺なんですか。川崎だと西側。これどっち笑い事じゃねえよ。パーキングライダーの川崎競馬開催3日目最終第11レースを迎えました。ブリリアント特別は C1 クラス2組距離 1500m。5番のマルタマーナが出走を取り消して13頭です。川崎競馬場は明日は4日目の競争が行われます。ご来場ご観戦お待ちしております。最初までやる。第11レーススタートしました。勝ちじゃない。
13番のブルーベースとバランスを崩すようなスタートでした後方になります。前はまず内の方から4番金のハーモニーが抜け出していきますが、押していくのは11番のアドレスです。内から2番シル内から3番キロデオキシスと1番のワイルドイマージュ。ここまでが先端グループ3番のブルーセート、さらに遅れまして内の方の大和万博、それから一馬審査で3番キングデオキシス、並んで2番シルクフェイブル、そして上がっていく12番の3番手の一戦、その内には8番の大和万博、ワイルドイマージュ、並んでくる11番のアドレス、それから14番のヒロクイマージュ、振り切ったゴリ。うわ全然わからねえ。お待たせいたしました。川崎競馬第11レースの払い戻し金額をお知らせいたします。単勝式1番220円、副賞式1番11番1340円、3連勝副式大人の洗礼を受けたね。1番11番14番9270円、3連勝単式以上でございます。明日があるよ。俺ら日々そういう味を味わって帰るんだよ。馬は明日も走ってますかね。明日も明後日も年末も年始もやつらは一生懸命走ってる。明日も走ってるって信じていいですか。心が走ってれば走ってる。信じていいんですか神野さん。俺に乗るもん心して決めい。さあ払い戻し行ってこうかな。マジですか。よかったんですか。帰ったよ。あ、お疲れ様です。収穫どうでした。まあとりあえず勝ったよ俺はね。個人的にはね。取材じゃないですか。取材？あ、取材だよ。神野良一っていう人物を追っかけてたよ。すげえかったよ。あれ、ポールと一緒だったじゃないですか。あ、そうだ。ポールいなかったよ途中から。ポールあれ、ポールおいどこ行ってきたんだよ。いや一緒に行って。つうかお前はぐれちってめんどくさくなっちゃったんだろおめえよ。いやいや探しましたよ。ちょっとバックレやがっておめえよ。バグれないですバグれないです。俺がビシッと取材してきたから。マジっすか。マンツーマンだよ。どうだったんですか。有料。有料。まあついでに俺も競馬ちょっとやってみたけどね。あ、どうでした。簡単。簡単ですか。来る馬は来るし来ねえ馬は来ねえし、来る馬っての大体決まってんだよ。あ、マジですか。教えてやろうか。教えてください。有料。まあ真髄は簡単に言うと勘勘っすか。勘だったよ。完全にあいつ勘だった。超神秘じゃないですか。最終的になんかなあれらしいわ。最終レースを取ったやつが競馬を制すみたいなことを言ってた。で最終的にあいつは言ったよ俺に。なんつったんすか。明日も馬は走ってるしつってたよ。かっけ。ポールにはいこの神野神拳、はい神野良一はい。紹介してやる。マジっすか。嬉しくねってなんだよおめえ。何言ってんすか。ピンクコーラーおめえ。神野神拳俺と一緒に暴く覚悟あるか。ぜひお願いします。お前日本の心知ってんじゃねえか。じゃあポールカメラに向かって神野総帥に一言言ってやれ。言ってやれビシッって言ってやれ。神野総帥、ぜひ真髄を教えてください。お願いします。やがて消えが目を覚ますその時は
僕がそばにいてあげる凍りついたこの壁をすり抜ける鮮やかな光が幻ですよ苦手知ってるっていいですか？心が走ってるから走ってる。信じていいですか？高見さん。心してて君はいい。ですよ